しくないから感じてはいたが遠く月がいと思ったら実はファンでしかもお目当ては他のメンバーや面白くて想像しちゃうな緊張して壁を作る話し方をしてしまったやまくって変わりたいこんな精神と手足やかが変われると思っていた。結果、環境が大きく変わった。僕は欲望を保ったまま何かを手に入れたつもりだった。しかし、そこに待っていたのは残るよりも確かな劣等か。思春期を苦しめたあいつらはまたこうして現れ、僕の醜さを忘れさせてはくれなかった。そんなことはないと言ってくれるファンと、あいつらを抑えて右側を乗る。もう性格も顔もならないだろう。歌ってごまかすしかないんだ。歌って歌って祈るように。Come on!